プログラムの義務教育化についてどう思いますか。これなんかどっかでも言ったと思うんですけど、あのプログラムが義務教育になったとしても多分そんなろくなものではないと思うんですけど、プログラムってあの論理的に考えるアルゴリズムという考え方を知ることができるので、アルゴリズムが理解しているプログラムが書ける人ってその後は学校とかクラスの中でも評価されるようになって、でそれで覚えた子がプログラマーになって実際にそのまあ収入良くなったりとかいい仕事したりっていう形で日本の平均収入が上がるかもしれないので、プログラムの義務教育化自体はいいんじゃないかと思うんですけど、ただ所詮日本のその学校の先生が教えられるレベルの範囲内に落ち着くので、ろくでもないことを教える気はしています。そう、英語と同じで使えるようにはならない感じ、これ正しいと思います。多分あのプログラムの授業を受けてそのテストでもそれなりになったんだけど、実際プログラム全く書けない人は多分量産されるとは思うんですけど、でもなんとなくプログラムっていうのに素養がある子はそれでなんとなく好きになって覚えて理系に進んだりみたいなのがあると思うので、まあやること自体は無駄ではないと思います。はい、英語もそう、うん、この例えは正しいと思う。これをですね、じゃんけんして遊んでください。じゃんけんぽい。今あのね、グーを出した瞬間にパーを出した人は、実は僕チョキに変えたんで負けてるっていう、そういうやつです。はい。